登山道が川のようになっております。ここは道なんですけども、水深20センチから30センチぐらいの完全に沢になってますね。すごい勢いで流れてます。秋の奥多摩は熊が出没するそうで、熊鈴をつけたり少し声を出しながら歩くのがいいと思いますが、ずっと声を出してるとやっぱ疲れるね。まあこういう道しるべがあるということは道は間違ってないということで、まあ安心して良さそうです。もう女だよ道は。稲沢園地から40分ぐらい歩いたらまた沢が見えてきました。沢に降りていくようです。あれは魚かな。魚だな。あ、魚だ。ヤマメだ。ヤマメかイワナか。やっと一休みすることとしました。まだ上の方に道は続いてるし、もう沢筋からは離れて水の音もほとんど聞こえません。ただいまエネルギー補給中、水分補給中。新潟コシヒカリおにぎり、焼き鮭ハラミです。いただきます。うめえ。こいつはうめえ。こんなです。鮭の切れ目、切り身がでかいです。